剣士の魔剣による魔剣のためのハーレムライフをレビューします。これ、下手すると今までで一番ひどいかもしれん。いや原作が相当あれだとか、その辺の事情も絡んではいるのですが、一つの独立した作品として見たときに、とても擁護できないレベルで雑&雑な描写で締められていて、ともすれば、脳破壊の後絶命しかねないレベルで中身がぐっちゃぐちゃです。そのあたりについては、裏筋を言った後に話をしようかと思います。なのでまずは中身を見てみましょう。現世で死亡して、俺らしく生きられる世界に転生した主人公は、おえ、腰に下げた刀が喋ったことでテンションが上がりもう死んでもいいくらいになりました。おえこの刀は転生するときに現世のものを持って行ってもいいということだったので、とりあえず家の蔵にしまわれていたものを拝借して持ってきたのだった。それ、テンション上がる要素ある。思い入れもなさそうだしどっちかというと不気味なんですけど、ところでその刀を愛刀、かっこかり、と呼ぶと刀もまんざらではなくぽ、となりましたとさ、ぐぼえー。ちなみにこの刀、冒頭のカラーページにて巨乳美人になることが確定しています。おろろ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 、ちなみに刀の名は蛍丸です。主人公のじいさんが太平洋戦争時にパクったんだって、ちなみに行方不明になった国宝です。主人公の祖父が犯人だったという事実に、うおうおう、じいちゃん盗んでくれてありがとう、愛してるうーと、おろろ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 ろ、ちなみに主人公は毎日この刀を振っていたらしいです。愛刀なのか狩りなのかどっちだよ、ちなみに刀の方は主人公の名前を知りませんでした。わーお、これでポッとかやったの。ところで主人公は刀以外に興味がない気配があったらしく女の子とかは好きかと聞くと、興味ありありだということでした。なんだろう整合性が取れているところが1ミクロンもないぞ。ところで異世界は重力が弱いらしく走ろうとしたら転びそうになったので、刀が頬を伝授、主人公はこれをすぐに実践して才能をありありと見せつけるのだった。あばあ、いや愛刀さんは地球さんやろ。なぜ重力が弱いところでの最適な方法を知っておるのか、それとあまりにも不自然な主人公あげ。俺じゃなきゃ見逃しちゃうね辛い。ところで少し歩くと異世界転生名物、馬車を襲う盗賊とグヘヘされている女たちがいました。訓練されたホモたちはこの後の展開がもろちん、お分かりですね。やたらとあげられる基地主人公、手元には刃物、生きる価値なき認定をされた盗賊、そうだね。殺害だね。心に波風一つ立てることなく次々と惨殺していく主人公は、最終的には逃げようとする盗賊を、現地民にアレイ化しておく必要ある、と聞き、全くありません、と了解を得てやはり惨殺。ここが俺らしく生きられる世界だ。おろろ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 ろ。はい、まあ、うん。そういう話ですね。今までで一番ひどいですね。はい。とりあえず始まってからこの一連の流れを終えるまで整合性が取れているところが一切なく、これだけでも虚無四天王に並び立つ実力があることが伺えますね。さらに言うとところどころでこの基地主人公をかっこいい主人公なんだと主張するようなシーンもあり、純粋に読んでいて気色悪いですね。痛々しい、と言うべきでしょうか。強いて言うのであれば、12秒のクソガキが妄想したダークな主人公が、非常に立派な人格者として世界が忖度し扱っているような不合理感と違和感が、絵として出力されてしまった感じですね。原作はあるので文章に出力かな。はい、ここまでですでに皆さんの頭が痛い痛いなのだとなっていることは予想できますが、安心してください。ここからさらに追撃があります。巨乳の美人を助けた主人公は、その夜にステータスオープンをします。ちなみにスキルも確認します。すると九段の蛍丸が S ランクの新規級であることが判明します。さらにさらに、この蛍丸はなんと最初から擬人化スキルを得ていることが判明。早速擬人化を実行。すると全裸の巨乳美人になっちゃいました。うわぁ驚いたなぁ。すごいなぁ。おろろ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 ろ後から擬人化スキルを足すとかならまだしも最初から持ってるって、それもう擬人化 RTA 世界記録更新確定やろ。じゃあそれ刀である必要性あり、だったら元は人間が刀の形になっちゃったの方が話のバリエーションはあるし、
そもそも最初からスキルを持っていたならなぜ使わなかったしになるしでもうめちゃくちゃやで、まあステータスを見るまで知らなかった説もあるっちゃありますけれども、そもそもとして冒頭からいきなり当然のように喋り始めていますからね、この刀。だったら、現代日本にいた時は喋れないことが当然だが今は喋れることが当然であったわけで、よって擬人化できることも当然知っていないとおかしいんですよ。喋れることを、知っていること自体が矛盾の証明になってしまっているわけですね。これで例えば、私喋れちゃうのね、みたいな感じで動揺していたのであれば、自分の変化を完全には把握しているわけではないということになりよって擬人化を知らなくても、決しておかしくはならないんですね。作品そのものが矛盾を肯定しておる。ちなみにこの後擬人化した刀を何の疑いもなく抱きます。どういうことなの？脳が理解を拒むおろろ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 。文字に起こすだけでここまでの嘔吐感を引き起こすとは貴様ただものではないな。じゃあ追撃を嘔吐します。主人公に助けられた美人の巨乳女ですが、主人公と刀がセックルしているのを見て覚悟が決まったらしくハーレムの一員になります。その理由は、運命を感じちゃったからです。それじゃあ仕方ないなははは。おろろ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 ろ横で初対面の男が初対面の女とセクロスしたら、その初対面の男に惚れるってマジでどういうことなの？エロ漫画でももうちょい理由マシやろ。ちなみに一連の流れを見て主人公はこの世界に祝福されているとするべきだと、肉穴1号と2号がこぞって言いましたとさ。盗賊くんたち殺されているんですが、ついでに主人公くん、人間を物として扱うようなやつなんですが、これに忖度しなくてはいけない世界くんちんぽこかわいそう。泣いていいんやで。ちなみにここで一巻が終わります。何も始まってねえ。一つの漫画作品として、普通に未完成品すぎる。もうちょっとこう、区切りのいいところまでは進めるというか、そういう気概はないんですかね。いやまあ、無理か。この原作が元だし、一応これでも上長な原作からかなりのダイエットをして削って削ってこの形まで、贅肉を削ぎ落としてようやくしているので、むしろ相当頑張った方であると言えますね。ちなみに本作のコミカライズ担当の漫画家ですが、絵は結構うまいです。というか、純情ビッチハーレム、で有名な小島さや先生ですからね。普通に一線級です。ちなみに女性です。いやこれは調べて初めて知ったのですが、なおいきの顔写真も出ます。やっぱり実力があるだけあって、単行本の最後についている書き下ろしの漫画自体は、原作由来の変な設定とかその辺を無視すれば普通に読めるんですよね。内容としては単行本か前の時点では省略されていた刀とのセクロスシーンを、詳細に書いたものになりますね。つまるところエロ漫画です。やはりエロ漫画文法自体は完璧に近くて、本編ではたびたび混入してきていた、原作由来のマジで気色悪い吐き気を催す矛盾と邪悪と醜悪と愚劣の塊要素の、その大部分が省かれてセックルの身に焦点を当てて書かれているので、前後のつながりが一切存在しない短編エロ漫画として見れば普通に上質です。なろうコミカライズあるある。原作を消した方が質が良くなるお字で言っている感じですね。なのでまあ、この部分のみについて言うのであればちゃんと金を払う価値はありますよ。他の部分、まあ絵だけを見るならええんでない。それ以外については金を返してほしい。総評ですが、この痛々しい主人公に祝福を、ですかね。内容の時点ですでに、主人公は世界に祝福された存在であると明記されているので、まあそういうことでしょう。たとえ今後主人公が客観的に見てどれだけ非道で常識知らずな行動をとっても、世界がそれを肯定し祝福してよいしょしてくれるのでもう何も怖くないですね。でもまあ、擬人化 RTA 世界1位という今後塗り替えられることのないプラチナトロフィーは、取得することに成功しているので、それについては祝福してあげたらどうすか。いやなろう的にはプラチナトロフィーでもなかったですね。一行目で擬人化とかもあるし、同率世界一位が結構いそうですね。物語開始前から擬人化できる状態だったという、これをどう捉えるかについて議論が起こりそうな感じです。トロフィーと漫画家以外で褒める要素、ないだろ。
むしろあると思いで、言っちゃ悪いけど原作の内容時点だと普通に虚無四天王クラスやぞ。文章はそれらと比べて1億倍くらいはまともなので総合的にはだいぶんマシですが、ストーリーレベルだとウートの嵐が巻き起こっていますよ。下から数えた方が早いですね。まあ今後も頑張ってほしいですね。両作ができたら読んでな。以上です。ほな、また。